見てみようかをご覧いただきましてありがとうございます。今回はですね、ヒョンデのアイオニック5、ラウンジの AWD ですね、4駆モデルになります。こちらの高速道路、何も喋らない試乗編、お届けさせていただきます。走行中ですね、何も喋らずどれぐらいロードノイズ入ってきてるかとか、ちょっと周りのね、風切り音とか、そのあたりを聞いていただく動画となっております。ちょっとでもね、乗ってる気分になっていただければなと思っております。また別で、下道の何も喋らない試乗編であったり、内外装レビューとかも上げさせていただいておりますので、ぜひご覧ください。よろしくお願いいたします。通行できます。
はい、というわけで今回はですね、アイオニック5ラウンジの AWD ですね、こちらの高速道路、何も喋らない試乗編お届けさせていただきました。いかがでしたでしょうか。まあ、車としてはやっぱり、どしっとしていてですね、高速域も得意なもんかなという感じですね。特別なんかこれが悪いとか、そういう感じも全然なくてですね、乗っていて快適に乗れますし、まあ、力も十分あるので、まあなんか不満点って言われると正直そんなないっていうところなんですよね。で、まあ車としてのレベルの高さは、やっぱりね、いいなという感じもあります。あとは、まあACC ですね、クルーズコントロール系もすごい賢いので、魅力的ですし、まあこういうところでも車線変更の際は視覚をね、カメラで映してくれたりとかもしますんで、なんか、日本車ともちょっと違った味を持つ、そんなですね、なんか車になってるのかなっていうところなんですよね。で、まあ絶対なんかこれがマイナス点っていうのは正直なくてですね、私はこの車めちゃめちゃいい車だなという風に評価ができるかなと思います。本当マイナス点って私今乗ってる限りないので、なんか、特別、ゴロゴロ、まあ、ちょっとしたロードノイズの音であったり、そのあたりはあるんですけど、まあ全然許せる範囲といいますか、まあこんなぐらい音はするでしょっていう車なんで、まあ別に20インチが硬いっていう感じも、この2100キロで抑えてる分、そんな感じないので、まあなんかレベル高い車だなっていう風に感じさせられる、そんなですね、お車になっております。で、まあ、最後の、インターのところのカーブとかも、回生ブレーキとかで調整してですね、そういったところを見ていると、まあ、全然問題点なしかなというところなんで、私はすごいね、運転しやすくて、快適に乗れて、運転しやすくて、乗り心地も良くて、ロードノイズもそんな気にならなくてっていうところなんで、まあ、車としては結構トップレベルにいいかなっていう感じなんで、マイナス点が本当見つからないのが、ちょっとね、悔しいと言いますか、残念と言いますか、なかなか、素人では見つけにくいのかなっていう風に感じてしまうところでございます。いやー、ちょっとね、高速域もやっぱいい車だなっていう風にね感じる車っていうところで、まあ高級車のなんか乗り味は手に入れてるなっていうところはあるので、まあなんかこの車だからゆえのマイナス点っていうのが今のところ本当ないので、まあなんか探しながらっていうところですかね。本当にいい車なんで、ハンドルの回しやすさもありますし、ある程度速度乗ってくるとずしっとするハンドルのフィーリングもあったりするんで、本当マイナス点がないなっていう感じなんですよね。どこでも乗りやすくて本当いい車っていう評価はできる、そんなお車かなと思います。またですね、内外装レビューとかですね、街中の市場レビューとかも上げております。ぜひご覧ください。それでは失礼いたします。ありがとうございました。